です。あっちに敵。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーですか。そんな称号的になるだけですよ。待って。あそこに敵がいます。ドカンデコイ。いいネタが浮かばないな。ケアパッケージ輸送中。戻る場所を用意した。あのケアパッケージにはいい装備が詰まってるはずだ。袖には何もございません。なのに追加のアイテムが出てきました。手札だ。わかるだろう。ショットガンボルトを発見。レベル2です。ちょっと戻ってきたかな。戻ってきた。ちょっとね、顔がまだ映ってないけど許して。シールドバッテリーを発見。スコープを発見。近距離用です。この武器は強化された。美しく、そして危険だ。いやマジでシャレにならん。強化された武器で紛れもない爪痕を残せるでしょう。チャンピオンは大して怖くなかったな。バックパックを発見。レベル2です。ちょっとね、武器を強化した。強そうだろ。PC が強制終了いたしまして、攻撃を受けています。出血どこに、しています。あ、ボイドドカネクサスをン使う。デコイ。いいネタが浮かばない。レディーズ&ジェントルメン、俺は姿を消してみせます。このボイドネクサスを使ってこのミラージュが助けてやる。シールドをリチャージ中です。どこにいるんだよ敵。騙されたな。待て。シールドをリチャージ中。よし、撃たれています。攻撃中。騙されたな。なんかいるわね。回復する。ベールを上げます。見えないぽよね。敵に撃たれてる。回復する。待て。敵のシールドを粉砕しました。リロード中です。部隊は半分しか残ってないようだな。アークスターを投げる。精神を統一しています。敵の姿を確認できます。どこにいるかな。あ、敵が下にいる目ね。の前にいる。通してお見せします。攻撃を受けています。シールドをリチャージ中敵が間近だ。目の前にいる。敵がここにいます。私のハートは全てを見破る。獲物を倒した。デコイエスデコを展開。でお見せしましょう。シールドをリチャージしてる。標的を殺した。敵のシールド撃たれています。リロードします。ナイス。設置完了。あの部隊も優雅に。シールドバッテリーを発見。バックパックを発見。レベル2だ。よし、なんかやったわ。よし。精神を統一
アップグレードだ。ちょっと待って残りね。 1分でリングは遠い。ここれで楽しくなりそうだ。近くに調査ビーコン。あと45秒です。次のリングまで急ぎましょう。設定ファイルが壊れちゃったとか言ってる。マップをご覧ください。敵の位置を記しておきました。あっちです。ゲーイ。もうさ、ランク始まった途端に、その PC が強制終了して、もうどうにもならなくなって、ちょっと味方にはご心配とご迷惑をおかけしましたが、とりあえず1キルした。なんだろうな。このジャンプタワーを何が問題なの？メモリーかな？なんかでもね、あっちです。わかった。リング閉鎖中。私たちはリングの外にいるけど、お楽しみはリングの中。新しいキルリーダーが発生しました。新しいキルリーダーですか。そんなショック。耳を澄ませてください。敵がこちらに向かってきます。ベールを通してお見せします。ケアパッケージ輸送中。おい見ろよ、ケアパッケージが来たぞ。攻撃を受けています。俺がもう一人増えても誰も文句言わないだろう。シールドをリチャージ中です。ダメージを受けてる。騙されたな。テルミットグレネードを投げた。ここに行きましょう。脱出タワーを展開します。シールドをリチャージしてるところだ。美しいボイスに向こう側をご覧ください。あっちです。ナイスだね。シールドリチャージ中。デコイエスケープを使う。デコイを行かせる。第三部隊が遊びに来たよ。フェニックスキットを使う。あそこに敵が見えます。いるね行き。ましょう。一体発見。見えたけど、レプリケーターを輸送中。騙されたな。見えたけど、ちょっと待って。これ、新しい PC を買わないといけないかもしれない。ビビビビビビビー。ほら、これでいつでもここに戻れるよ。どっから撃たれた？悪党がいるぞ。標的を発見。リロード中だ。敵がいた。消防そうだ。待て、シールドをリチャージ中。他の部隊がつまみ食いしに来たよ。ナイスー。50当てたの偉すぎ。シールドをリチャージしてる。ビンゴ。敵を発見。多いです。皆さん、次のリングの中です。ケアパッケージちょっと見えないな。おい、あそこに敵だ。シールドをリチャージする。すべてお見通しです。攻撃中です。
ちへ行くんだ。ちょ。気をつけろ、敵がいる。一体発見。敵が負傷しました。シールドをリチャージしてるところだ。レプリケーターを移送中。レプリケーターが来ます。さて、何を作りましょうか。敵を発見しました。まだ